どうも、ケイスケです。今日はですね、このインスタ360ルナウルトラ、ニューカメラなんですよ。見た目、なんで喋んないのさっきまであんな饒舌だったのに。はい。ニューカメラ。ニューカメラ。はい。こちらを持って、今日上野に来まして、第5個店っていうところに行こうと思っていたんですけども、あまりの混雑で、今11時なんだけど、今から、入ろうとすると、そう、17時。6時間待って入ることになるということで、ちょっとそれは厳しくねってなって、今日は、断念して、ここからちょっと吉祥寺を散歩したりとか、移動して、大移動だね。吉祥寺まで。1時間です。1時間ですね。さらに1時間。はい美味しい餃子と美味しいガパオ。どっちが食べたいですか？いやーなんかさ、餃子の方が油かな。見た感じの、そのお店の感じを見た感じ、どっちが油ですかと言われたら、餃子とは思うよね。じゃあガパオ行こいいよ。ここからちなみにガパオの場合、う。うん。 20分歩きます。歩くんだ。すごいな。悩んじゃうね。ね。元気のみじゃん。へそくりあります。ここにへそくりありました。はい、ご飯食べてまいりました。第5個店全然行けなかったんですけども、まあ諦めてお散歩してたらいい店を見つけたというか、えりこちゃんがピンしていた店があったので、そこで美味しくご飯をいただきましたね。はい。はい。美味しかったね。美味しかった。ね、めちゃくちゃ美味しかった。落ち着く感じだったし。落ち着く感じだった。すごく良かった。はい。ということで、うん。今日はこのまま水羊羹を食べてうん。お散歩をして、どうしよう。はい、したいと思います。うん。水羊羹。水羊羹のお店、行きましょう。風鈴堂？違う、東林堂？チュルチュルだ。プルプル。美味しい。美味しい？めっちゃ美味しいよ。これ今めちゃくちゃ面白いことに気がついて面白いよね。面白い。いや、これただのそのワイヤレスモニターなだけかと思ったら、ここにマイクついてる。これってさ、あっちにつけてると違うとこからマイク使用されるの？ここの本体から使用される。だからここで使用してるんだろうけど、ここから使用してるんだと思うよ。へー。だけど多分マイクがここにあるのとここにあるのと全然音が違うんじゃない？こんにちは、えりこです。はい。こんにちは、えりこです。違うってこと？多分これが違いそうだよね。結構面白くない？このギミック。面白い。ね。なんか私も確かにモニターだと思ってた。モニターだと思ってた。これすごいわ。例えば遠くにめっちゃしてて、これを机の上に置いとくとか。こうしといたら、これ今机の上に置いてるんですけど、見えないね。そう、見えなくて声がちゃんと拾えるとかなんだ。すごいじゃん。ケイスケの動画。よいしょ。はい、ということで撮影してまいりました。ついに出たね。こちらインスタ360ルナウルトラ、新しいインスタ360のジンバルカメラ使わせていただきました。でね、めちゃくちゃ完成度高い。インスタ360からこのジンバル型カメラ、こういうね、電源をつけると、この部分、このカメラの部分が、スタビライズされて、手ブレ補正ちゃんと効いてくれるよってカメラって初めて出るんですけども、この初めてのカメラでこの完成度なんだっていうぐらいかなり作り込まれてます。っていうのは、見てもらったら分かる通り画質もめちゃくちゃいいし、あとは操作性だったりとか、
あとね、もう今回の動画でも本当に言い切れないぐらいめちゃくちゃいい機能がモリモリに盛り込まれてるんですよ。で、例えば一つも僕が感動したのが、やっぱこれね、この分離式のモニター、ただこれ着脱できるとかもう分離できるってだけじゃ弱いよね。別にこれだけで欲しいとはならなかったんだけども、使ってみてさ、さっきも言った通りなんだけど、ここにマイクがあるんですよ。ここにマイクがあるってことは、わざわざワイヤレスマイクとかを別でつけなくても、これをワイヤレスマイク代わりにできるというのがもうメリットとしてあったりします。要はちょっと遠くのところにカメラを置いて、これを分離だけさせておいて、ちょっとポッケとかに入れておけば、ここら辺の近くの声っていうのを拾うことができるというのを、めちゃくちゃ良くない？もうこれは結構感動レベルで、もうめっちゃいいって、僕も超興奮しちゃいました。っていう、これと同じレベルの細かい機能が実はね、ほんとたくさんあります。かなり感動できるポイントもあったので、その部分を含めて今回がっつり紹介していこうと思いますので、ぜひここからも最後まで見ていってくれると嬉しいなと思います。行ってみましょう。ケイスケの動画。はい、ということで改めて冒頭の Vlog 撮ったのこちらですね。インスタ360ルナウルトラ。インスタ360から初めて出たジンバルカメラで、さっきもご紹介したんですけども、ここの部分ですね。はい。このカメラの部分に物理的に手ブレを補正する機構っていうのがついているので、あんまり手ブレを気にすることなく撮影ができると。で、こういう小型のね、アクションカメラとか、最近はスマートフォンとかでもかなり手ブレ補正効くと思うんですよ。動画撮影の時に効くんですけども、そういうのだと、内部、ソフトウェア側で処理するんですよね。要はこの物理的な手ブレ補正機構がついてるわけじゃないカメラっていうのは、ソフトウェア、中で処理するってことになるので、その分画角が実は中でクロップされていたりとかして画質が悪くなるという傾向にあります。で、こういうジンバルカメラっていうのは物理的にここで手ブレを補正してくれるんで、やっぱり同じようなサイズ感のカメラと比較しても、かなり画質がいいというメリットがあります。逆にデメリットみたいな部分で言うと、やっぱこういうね、難しい機構を搭載しているので、防水化しにくかったりとか、若干センシティブな部分もあるので、あんまりこう雑に扱えないっていうデメリットはあったりするんですけども、その分かなり画質はいいし、僕的にはもう相当使い勝手いいなと思っています。で、そんなルナウルトラ、ちょっとスペックと外観もご紹介していきましょう。はい、ということでこちら本体、インスタ360ルナウルトラとなります。こうやって画面をスライドすることによって電源がつくタイプのカメラになってますね。ちょっと音がうるさいので、音を消しましょう。で、こっち側にちょっとカメラを向けるんですけども、こうするとここのね、部分ですね。はい。ここのカメラの部分が、こうやって手ブレ補正効いてくれてる形になるので、こうグワグワっと揺らしても、かなり手ブレが抑えられてるよという形のカメラになります。で、スペックご紹介していくんですけども、まずはレンズです。今回のインスタ360ルナウルトラ、2個のレンズがついています。これデュアルレンズって言うんですけども、片方、こっち側が広角のレンズで、こっち側は望遠の3倍レンズとなっております。で、こっちの広角側は1インチセンサーっていうかなり大きいセンサーを搭載してて、でなおかつ最大 8K で撮影ができます。F 値は F1.8 でダイナミックレンジもかなり広いという形のかなりプロ仕様のレンズになっていて、でもちろんこっちの望遠レンズもかなりスペックが良くて、こっちはセンサーがちょっと違って 1.3 分の1インチセンサーっていうことで、この広角レンズよりは少しだけ小さいセンサーを搭載してはいるんですけども、F 値も F2 までかなり明るく撮影ができるので、望遠の分ボケ感も感じられるというものになっています。実際僕望遠レンズ使ってみたんですけども、かなり画質良くて、もうって声出ちゃうぐらい感動しちゃいました。正直このね、望遠のレンズってそんなに使うシーンめちゃくちゃ多いわけではないんですけども、やっぱり Vlog でちょっと違う絵が欲しいなと思った時にこっちのレンズ使ってあげると、3倍までズームができると。で、なんなら今回ね、インスタ360ルナウルトラに関しては、広角の 20mm っていうところから最大12倍までズームができるんですよね。あんまり画質が劣化しないロスレスズームっていうのだと最大6倍までになるんですけども、僕はね、6倍までは正直あんまり使わないんですけども、3倍まではよく使っています。で、こういう見た目をしてて手ブレ補正機構もついてるんで、基本的には動画向けのカメラではあるんですけども、写真にも使えて、写真だと最大ウルトラフォトっていうのが3700万画素37メガピクセルなんですよね。で、暗いシーンではスタンダードフォトというかスタンダードモードで撮影すると800万画素ぐらいで、そうやって明るいシーンでは高画素に、暗いシーンでは画素を落として、ノイズを少なく撮影するってことができたりします。で、動画撮影に関しては、今回
介、後ほどご紹介するんですけども、10ビットのログ撮影っていうのはできます。かなり色情報の多い状態で、しかも色編集がしやすいログ撮影っていうのができるので、相当僕今回は色を入れやすいなっていう風に感じました。で、その上で 4K の 120p とかスローモーションの撮影もできるんで、かなり撮影の幅は広いですね。もうこの小ささとは思えないぐらいいい感じのスローモーション撮れたりします。で、バッテリー容量に関しては 1550mAh、ストレージが 47GB、だいたい1時間から1時間半ぐらい撮影ができる内蔵ストレージもついています。もちろんね、こちらにマイクロ SD カードを入れることもできるんですけども、基本は内蔵ストレージで、十分ぐらい撮影ができるなっていう感じですね。はい、そして外観ご紹介していきます。基本的には操作するときに、ここの画面をこうやってスライドすると電源をつけることができます。で、この状態でもう撮影が開始できるんですけども、他にもいろんなボタンがあって、まずはレックボタンですね。ここのボタンに関しては普通に押すと撮影が開始停止ができるという形になっています。で、ジョイスティックの方はこうやってカメラの画角を変えることができるというものになっていて、こっちのズームレバーですね、こっちに関しては、さっき言った最大12倍までのズームをここでいじることができます。で、これズームレバー結構優秀で、長押しするだけじゃなくてですね、もちろん長押ししたらさっきみたいにズーっていう感じで、連続的にズームすることもできるんですけども、1回押しすると2倍、もう1回押しすると3倍っていう形で、1回押しするごとに倍率が変わっていったりもします。なのですぐ3倍にしたい時っていうのは、実はね、ここに倍率が出てるんで、これをポンポンって押してあげても3倍になるんですけども、他にも、ここのズームのレバーっていうのをポンポンと押してあげるとすぐ3倍まで、切り替えられたりします。で、他に物理ボタンでいうとこちらですね。ここの部分にカスタムボタンが実は2個ついています。で、これに関してはデフォルトの状態では左側を押すと手前にカメラが向くと。で、右側を押すと色味が変更できるというものになったりするんですけども、このね、メニューのところからいじることができるんですよね。このカスタムボタンで1回押し、2回押しでどんな操作をするかっていうのを変えることができます。なので自分好みに変えてあげるといいですね。で、縦撮影にするときはこれを普通に電源消した状態から録画ボタンを長押ししてあげると縦の撮影ができるようになります。でですね、僕も最初にインスタ360ルナウルトラ見たときにめちゃくちゃ1個感動したポイントがあって、それがですね、これね、これよいしょ、着脱できるんですけども、ウィンドスクリーンになってるんですよって言われても何か分かんないかもしれないんですけど、ここで要は音を取ってるんですよね。普通自分の方に向けるときってこうやって持つじゃないですか。そうすると向こう側から風が来てボーっていう音が入っちゃうなんですけども、これをもうデフォルトの状態でついてるんですが、これをつけたままでいると、風の音が比較的入らず、クリアな形で録音ができるというものになっています。もう最初からこれがついてるんで、外とかでもあんまり風の音気にせず撮影ができるっていうのはかなりいいですね。インスタ360の製品ってもう全体通して割と音がいいもの多いと思ってて、こういう Vlog の時に音へのこだわりが見えるっていうのは僕かなり好きなんですよね。これはもう超感動しました。はい。で、ちょっと軽く操作の方もご紹介しておきます。で、操作に関しては上からスライドすると設定の画面に行きます。例えば画面の明るさとかもそうだし、音とかの大きさとかも変更できたりするし、あとは細かいね、設定をここからいじることもできます。例えばジンバルモードとか、あとは横向き、縦向きどっちで撮影するのっていうのをここでね、切り替えたりとかもできます。で、右からスライドするとカメラの設定に行けますね。美肌モードとか色味とか、あとログ撮影とかもここで設定ができます。で、下からスライドすると画質ですね。4K とかフル HD の切り替え、アスペクト比の切り替えとか、フレームレートの切り替えとかもここでいじることができます。で、最後左からスライドすると今まで撮った映像のプレビューっていうのができる形になっています。で、他にもモードの切り替えどうするのっていうと、この左下のボタンですね。ここのボタンを押してあげると動画とか写真とかのモードを切り替えることもできます。はい、こうやってピュアビデオモードっていう夜のモードだったりとか、スローモーション、タイムラプス、いろんなモードありますね。で、設定変更するのはこの真ん中の部分を普通にスライドしてあげてもできますね。わざわざタップすることなくても、この真ん中の部分をヒュッとやってあげると、こうやって設定を出すこともできます。そんなところでしょうか。あとはこの着脱式のスクリーンですね。これも外すとちょっとだけ時間かかるんですけども、すぐ数秒待つとこうやって接続ができて、カメラを遠くに置いてもこんな形でモニタリングすることができます。で、ここにマイクがついているので、ワイヤレスマイクとしても使えるという形になっています。ケイスケの動画。
はい。ということで、ここまで外観とスペックとご紹介してきましたが、こっからはちょっと実際に僕が使ってみて、うわ、これいいなと思ったところをピックアップしたいんですけども、まず、1個目、シンプルに画質、いいです。今までこのインスタ360のログ撮影って、正直ちょっといじりづらいっていうイメージあったんですよ。例えば AS Pro 2とか過去のカメラって、若干ログ撮影に関してはやっぱ10ビットじゃなかったからかちょっと変な色乗りやすいなっていう印象あったんですけども、今回のルナウルトラはめちゃくちゃ色編集の幅広がってます。もう本当に一眼カメラと遜色ないぐらいに撮影ができて、でしかも3倍ズームがやっぱめちゃくちゃ画質良くて、でしかも背景もかなり寄って撮影するとボケるからすごくリッチな絵になりやすいなと思いました。でちなみにね、望遠レンズ、今回のインスタ360ルナウルトラの望遠レンズってマクロ機能も入ってるんですよ。なのでかなり近くまで寄っても撮影することができます。だからそういうのもあって、すごく近くの被写体にバッと寄って撮影するとか、そういうのすると本当に背景綺麗にボケてくれるんで、そこら辺もすごく嬉しいなっていう感じですね。で今 iLog って話したんですけども、使わない人もいるじゃんログ撮影いや使いたくねえよって人もいると思うんですけども、そこもねちゃんとカバーされてて、このカメラの中に色味のプリセットかなり多く入ってるんですよね。例えば今見てみると、上からいくと、デフォルトなしの状態からライカナチュラル、ライカビビット、ライカクローム、ポジフィルム、ネガフィルム、CC フィルム、NC フィルム、フレッシュ、シネマティック、こんな感じで色味がかなり多く用意されてます。でしかもこの色味をですね、一個一個強度を低、中、高3種類ずつ選べるんですよね。なのでプリセットで言うと12349 9個か、9個の色味かける3段階の強度ってことで、クサン27種類のプリセットから選ぶことができるという形になってます。僕の場合結構いいなと思ったのは、やっぱシネマティックな色味はかなりいいなと思ったし、もう一個フレッシュって色味があるんですよね。この辺もかなり Vlog としては撮りやすいのかなっていうふうに思いました。で強度は中ぐらいが僕は好きですかね。っていう感じで、本当にログ撮影に関してももうかなりいいから、言うこと本当に悪いとこないと思うし、でなおかつログ撮影いじらないよっていう人にも色味の種類がかなりバリエーションがあるので、そこも嬉しい。であともう一個嬉しいのがやっぱ美肌補正モードで、美肌補正に関しては顔の肌の色、あと肌の滑らかさっていうのも5段階ずつで選ぶことができます。なので、自分のね、好きな肌の色味で、なおかつ肌の綺麗さっていうのをちょっと調整しながら撮影することもできるんで、その辺も相当嬉しいですね。ちなみにあんまりね、ログ撮影で使う人はいないとは思うんですけども、ログ撮影と美肌モードの併用はできないです。で、その他使ってて感じたところで言うと、サイズ感ですかね。サイズ感、若干こういうジンバル型カメラにしては少し大きめのサイズ感ではあるんですけども、そんな気にならないですね。なんならちょっと大きい分持ちやすいかなっていう風に僕は感じてたりとか、あといいなって思うのが、このね、底の面の部分、この底の面の部分がしっかり広いからかなりこのままでも安定して立ってくれます。こういうジンバル型カメラだと三脚とか、あとはね、後で付属品ご紹介するんですけども、付属のこう三脚スタンドみたいなのがある方がもちろん安定はするんですけども、単体でも立ってくれるの結構嬉しいんですよね。やっぱここにさ、あんまつけたくないじゃんね。単体で安定するの嬉しくない？その辺もかなり使っててちょっといいなと思ったところです。あと他にももう一個いいと感じたところがトラッキングですね。トラッキングの精度もちろんいいです。例えば自分だけ一人で撮影するときにトラッキングして撮影するということもできれば、あとは別に人物じゃなくてもちょっと分かりやすい被写体であればそれ自体をトラッキングすることもできるんですよね。例えば僕だったらガジェットのレビュー、普段からモバイルバッテリーとかそういうのをレビューしたりするんですけども、そのモバイルバッテリー自体をトラッキングして撮影するっていうこともできたりするので、そういう人物だけじゃなくていろんなものをトラッキングできるのも嬉しい。でもう一個嬉しいのはグループトラッキングっていうのもできるんですよ。要は例えば2人で撮影してるとするじゃないですか。僕だったら自分と自分の妻と2人で Vlog を撮ることっていうのも多いんですけども、その場合に2人をちゃんと検知して、その2人がちゃんと映像の中に収まるように綺麗に配置してくれるっていうトラッキング方法もあったりします。もうそれも設定がめちゃめちゃ簡単で、自分たちの方にカメラを向けてこのジョイスティックを長押しするだけ。そうすると映像の中に入ってる被写体っていうのを検知して、その複数人が綺麗に入る位置でトラッキングしてくれます。これも超嬉しいめちゃくちゃいいよね。もう本当に使ってて細かいところが考えられて、うわ、これ言われれば欲しかったわっていう機能がモリモリだなっていうのが今回のインスタ360ルナウルトラだなっていう風に感じました。ケイスケの動画
はい。で、ここまで使ってみてかなりいいところたくさんご紹介してきたんですけども、じゃあ気になるところないのかっていうと、正直ほぼないんですよ。ほぼないんだけど、強いて言えばちょっと荒探ししてみようと、いろいろちょっと検証してみて気になるところちょっとだけあったので、そこもご紹介していくと、iLog 撮影のプレビューですね。これは今後アップデートする予定があるらしいんですけども、iLog 撮影、要はログ撮影っていうのは、基本的には映像が薄い状態で撮影されるんですよ。で、今のインスタ360ルナウルトラの状態だと、僕の持ってるバージョンではプレビュー自体、要はカメラに映ってる映像の状態でも薄いままです。どこまで求めるかの話だと思うんですけども、欲を言えばやっぱね、ノーマルのカラーでプレビューをしながら撮れてる映像は薄いログ撮影っていうのが一番理想だと思うので、そこ対応してくれると嬉しいなっていう風に感じてます。気になるところとしてはそんなところでしょうか。ケイスケの動画、はい、いいところ悪いところを紹介してきて、みんな欲しくなってるんじゃないですかね。欲しくなってきたなっていう人もたくさんいると思うので、これのちょっと付属品についてもご紹介していきたいと思います。はい、僕の手元に届いているコンボでは、こういうケースがまず付属しています。このケースの中に広角のレンズと、あとはブラックミストフィルターもここにね収納できたりするんですけども、基本的にはここにこうやって収納して持ち運ぶ形になります。で、パッて開いて、はい、撮影を開始するという形ですね。で、この広角レンズとブラックミストフィルターとか、あとは ND フィルターっていうのもあったりするんですけども、これに関してはマグネットで着脱させることができます。よいしょ、ポンとつけることで、広角で撮影することができます。広さとしては 0.6 倍。もともと 20mm っていう広さなんですけども、それが 15mm くらいまでかなり広く撮影ができるっていうのが一個いいところですね。やっぱどうしても2人以上で撮影しようとすると若干狭いなと感じる時があるので、そういう時にこの広角レンズ使うといいなと思います。あとはちょっと動画を本格的に撮影したいよって人は ND フィルターを使ったりとか、ちょっとほわっとした雰囲気を出したいなって人はこういうミストフィルターを使ったりとかっていうのもできますね。で、その他付属品ちょっと出してみたんですけども、このスタンドがあったりします。よいしょ。こうやってカチッと下にはめることができるんですけども、なおかつこの背面の部分、三脚ネジ穴だけじゃなくて、もともとちょっとしたスタンドがついてるんですよ。こんな感じで。なので、こうやって立てることもできます。このノーマルスタンド、ハンドルだけじゃなくて、バッテリーハンドルもあります。こちらもね、同じような形で、後ろの部分、ここがね、ちゃんとスタンドがついてるので、これで安定して立てることができます。で、あと面白いなと思ったのが、もう2つぐらいあるんですけども、このね、スライド保護ケースっていうのがあります。これね、ガシャッとつけておくんですよ。インスタ360に。こんな感じかな。で、これをそのままなんと、この下までスライドすると、電源つくんですよ。どういう機構って思ってるんですけども、一応こんな感じで電源をつけることができる。消すときはさすがにこの電源を消して、で、こうやってしまうという形にするしかないんですけども、こっちのケースよりかははるかにコンパクトなので、こっち使うのもかなりありですよね。で、なおかつですね、これ外してみると、ちゃんとここの部分モフモフついてるので、さっきのね、外したこのウィンドスクリーンと一緒のような形で風からマイクを保護することができます。でも本体の音だけじゃなくて、今インスタ360から発売されている、マイクプロだったりマイクエアーっていう商品があるんですけども、これもインスタ360ルナウルトラと直接接続することができるんで、より高音質にとか、もう絶対音で外したくないよって人はこういうのを使うのもありですね。で、最後付属品でご紹介したいのがこちらのライトです。はい、ライトですね。もうライトシンプルで、ここの部分に、なんかアタッチメントみたいなのをカチッとはめていくんですよ。はい。こうやってはめて、ここの部分がマグネットになってるんで、パチッとはめてあげると、はい、こんな感じでライトがつきます。で、電源をポンと入れると、ほら、すぐに光ってくれますね。これ色温度とか、あとは明るさとかも変更することができます。これがあれば、夜のシーンでちょっと暗いなっていうシーンでも顔だけ明るく映すことができるんで、いざとなった時に使えるっていうのは嬉しいですよね。これ独立電源なので、別に外した状態でもこれ使えます。で、充電はこの裏に USB-C のポートがあるので、ここから充電ができますと。で、もう一個付属品ちょっと忘れてました。ちょっとね、まだギリギリレビュー動画に間に合うか分かんないんですけども、今自分の手元にも届いてなくて、POV ヘッドトラッカーっていうのがあります。耳のところにつけておいて、で、なおかつ、このインスタ360ルナウルトを胸につけた状態にすると、顔の動きに合わせてカメラの向きっていうのを変えることができるというものがあったりします。これがあれば、胸につけた状態で、本当に POV 撮影っていうのが自分の見てる目線で撮影することができるんで、
で、これかなりいいですよね。本当にリアルに自分と同じようにこう顔の向きとかそういうのも含めて体験を表現したいよっていう時には、かなり面白いデバイスガジェットだなっていう風に感じます。ケイスケの動画、はい、ということでたくさん喋ってまいりました。欲しくなったんじゃない？いや、どうよこの完成度。いやさ、なんか僕の中でやっぱりこう新しいジャンルのカメラ、その会社がやる新しいジャンルのカメラってちょっと足んないものが多いっていうイメージあったんですけども、今回のインスタ360ルナウルトに関してはもうほぼ完璧だなと思ってます。本当になんかさっき気になるところとか、強いて言えばで紹介したけど、このクオリティはえぐいと思います。ちょっとね、僕の手元に実は値段が来てないんですよ。値段がね、ここに来たら書いておくんですけども、多分おそらく10万とか前後だと思うんですよね。で、このカメラ、このスペック、これぐらい映像の画質が良くて、なおかつ付属品もこういうね、着脱式のモニターとかそういうのもできて、10万円前後の価格だったら、これはもう超買いですよね。もちろんね、人によって合う合わないあると思いますが、やっぱり旅行でちょっと Vlog 撮りたいって人とか、なんとなく日常を残したい、あとは Zoom 使いたいって人とかもね、かなり相性のいいカメラだと思いますので、ぜひこのインスタ360ルナウルトラチェックしてみてくれると嬉しいなと思います。ちなみに僕はこれ今後旅行にはもう必ず持ってこうかなと思ってます。そのぐらいハマりました。僕の場合はあんまりねケースつけたくないので、もうこっちのねさっきのスライド式のケースをずっとつけて運用しようかなとは思っています。でスタンドもつけると長くなっちゃうからもうつけない、この状態で持ってってこれだけで完結させようかなと思ってます。それが一番シンプルで、一番楽で、やっぱ撮影するときに楽なのが一番じゃんね。それでいろんな撮影シーン撮れたら、一個一個のクオリティ上げるよりもそっちのね、たくさん撮れてるって方がやっぱり後でね Vlog で見返す時とかかなりいい映像になると思いますので、ぜひ皆さんもこの僕と同じ運用で使ってみてくれると嬉しいなと思います。ということで今回の動画はこの辺にしたいと思います。今回の動画がいいと思ってくれた方は高評価ボタン、チャンネル登録、あとチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。